はい、もこみとです。今日はですね、初心者さんのための、フレーム選びの雑談をしてみたいと思います。それでは始めましょう。いろんなフレームが出てるんですが、大きく分けて2つ、オールラウンドフレーム、そしてエアロフレームの2種類があります。この、どちらを選べばいいのっていうところなんですが、まず、特徴ですね。オールラウンドフレームの特徴は、まあ、上げ下げがしやすい、そして軽い、そういうところですね。で、ネガティブ方面は高いスピードでの維持が難しい、そこら辺ですかね。対してエアロフレームは一定の高スピードを保ちやすい、そういう特徴があります。ですが、エアロ形状に特化させているので、今は随分各種メーカーが対策を打っているのでなくなってきたんですが、横剛性が弱い。ところですね。なので横剛性が弱いっていうことでねじれが生じてしまうので、まあ、ガシガシね上げ下げをすると反応がちょっと鈍るようなねネガティブ要素があります。そしてエアロ効果が前からのことを考えているので横風に弱いっていうところですかね。エアロ効果を、かなり高く狙っているので若干重いっていうところですね。まあ、こう見てみるとエアロフレーム微妙じゃないのっていうところなんですが、この一定の高スピードを保つっていうところかなりね利点であるので一躍ね有名になりました。はい、そこで僕の提案としてなんですが、どう選ぶのっていうところなんですが、まず自分の客足を知ってもらいたいところから始めてもらいたいんですね。で、自分の客足を知るどうしたらいいのっていうところなんですが、まず1点目、1年間はとにかく乗り続けるってところですね。または1万キロは乗りましょう。さらにできればレースなどの、まあヒルクライムレースでもいいんですけども、何かしらのレースに出てみる。はい、この3点の要素をまずどれでもいいので、まず一つやり遂げてください。ある程度の距離を乗り込むと、自分の客室が分かってきます。で、その客室っていうのは何なのっていうところなんですが、まあ、ここからはちょっと僕の経験値によるお話になってしまうので、まあ一概にねこれが正解か不正解かっていうところ分からないんですが、で、その客室というのは僕は基本的に筋肉の先天性、つまり生まれつきで筋肉の、発達の優位性っていうのがある程度決まってくるんですね。で、ポイントとしては、3つございます。四頭筋優位の方で、2点目、ハムと四頭筋のバランス型、そして3点目、ハムストリングスと大臀筋、お尻の筋肉ですねが優位な方。この3点で大体僕はね、走りを見てると分けられてくると思います。優位っていうのはもちろん速筋、遅筋、まあ側筋と遅筋の間もあるんですが、もちろん筋肉の発達、それ以外にもミトコンドリアの量、腱や筋などの発達、そこら辺で優位が決まってくるので、何もね筋肉がグワッとしてるからってそこが優位なのかどうかっていうのはまた微妙です。ミトコンドリアが多かったりするとまた、ね、僕ら持久トレーニーなので見た目じゃないね優位性が、あるので乗り込まないと分かってこないと思います。はい、で、まずその1点目、四頭筋優位の方ですね。で、この人たちはどんな、特徴があるのっていうところなんですが、で、まずダンシングが多いです。そして上げ下げが起きるたびにダンシングで対応する方向があります。そしてさらに休むダンシングってよく言われるんですが、立ち漕ぎで休むんですけども、それを教わってもないのに自然にやれちゃう方、こういう方は基本的にオールラウンドのフレームがおすすめとなります。そして見るべき部分はやっぱり BB 周りですね。ボトムブラケットの周りのフレームのごつさですね。あそこがかなり肉厚なフレームと、あとフレームを選んだり、あとダウンチューブですね。ダウンチューブが厚めのものを、太めのものを選ぶと客室に合ってくと思います。で、剛性力が上がってきてしまって疲れちゃう場合もあるんですが、そうは言っても自分の長所を活かせるフレームなので、結果的にそちらの方が最終的に自分の持ち味を出しやすいフレームになってくると思います。はい、そして2点目のハム四頭筋のバランス型ですね。だいたいシッティングがね7割8割で、ダンシングが3割2割
割の方ですね。上りの最後ちょっと踏ん張る時にダンシングぐらいで、上げ下げは基本的にシッティングなんだけど、ちょっと本気で取るかけなきゃいけないなった時はダンシングをする方ぐらいですね。そういうタイプの方は、まあ、具体的に言いますと、一番有名だと、Sワークスのベンジ、等ですね。で、エアロフレームなんですが、BB 周りはあれはかなりきっちり、作られているので、おすすめだと思います。そしてオールラウンドモデルだと、かなりエアロを意識したオールラウンドモデルのがおすすめでして、まあね、僕の大好きなピナレロとか、まあ最近で言うと RP9 ですかね。あそこら辺もね、かなりエアロを意識してカムテールなのでいいと思います。まあだからちょっとエアロ寄りのオールラウンドモデルですね。はい。そこら辺がね、ずいぶんね、客室と合ってるような気がしますね。はい。そして3点目。ハム大臀筋タイプですね。もう完全に、足の裏側が、発達している方ですね。もう、こういう方はね、ほぼシッティングです。はい。もう僕がね、見てて驚きますよ。レースとかね、いろんな練習とかでもう、ほぼ 100% シッティングです。はい。ダンシングしてるとこ見たことないって感じの人ですね。で、こういう人はね、もう結構極端なエアロフレームを選んでもいいと思います。例えばね、サーベロのエアロフレームですね。はい。あれはもうかなりもう、エアロに振っていて、まあ、若干重いけど、シッティングで少ししなってもいいからグイグイ。まあ、しなってもつうけど、最近のね、エアロフレームはね、剛性力もかなり高まってきます、来ているので、まあ、いざとなった時のね、スプリントでダンシングって時にも対応できているので、まあ、随分ね、そのウィークポイントも削られているので、サーベロとかのね、エアロフレームもいいと思います。なので、こういう人はね、もしかしたら、まあ、若干ね、しなりがある方が好むっていう方向性もあるので、まあ、僕のね、この大事なルックとかもね、かなりしなりでウィップ感があるので、こういう人たちはね、随分自分の長所を活かせるフレームになってくるんではないでしょうか。で、最後に一つのアドバイスなんですが、じゃあ、これで自分の、さっき一番最初に言ったね、ある程度の距離を乗り込んで、自分がどういうスタイルなのかって分かって、で、僕の言ったフレームを選んだところで、自分の客足にバッチリ合ってて、あ、このフレーム最高だなと思って、タイムアタックしても速度が上がるとは、思わない方がいいと思います。で、今までの経験上、フレームを変えたって劇的に、スピードが上がるってことはまずなかったです。これがね、結構現実なんですよね。じゃあなんでそれで、じゃあ客室とフレームを合わせなきゃいけないのってところなんですが、これはですね、最後まで足が持つか持たないかっていう違いが大きく関わってくるんですね。でね、客室とフレームが合わないと、エンデューロとかね、ヒルクライム、クリテリウムとかの最後の大事な場面で出力が上がらないんですよ。で、クリテリウムとか短いレースでも持つ持たないってあるのっていう思うんですが、大いにあります。クリテリウムとか出力が高い分、筋肉の筋グリコーゲンを、消費しやすいんですね。で、そうなってくると、自分の相性のいいフレームだと、もう1本、2本、3本、繰り返しの上げ下げが対応できるんですね。それがね、相性の悪いフレームだとね、速筋力のグリコーゲンの消費もなくなっちゃって、ラスト1、2本ができなかったりするんですよ。その1、2本ができないっていうのがかなり致命的だっていうことは、多分クリテリウムを大好きな方はよくわかると思います。そしてね、相性の悪いフレームっていうのは、基本的に自分のその筋肉が発達してないところで踏んでしまっているので、よく言いません？このフレームすごく進まなかった、重かった。人によってはすごく進みやすい。同じフレームなのに。それは、その筋肉の、発達、どこで筋肉を主に主力で踏んでいるかの違いで、脳みそが判断してしまったりするので、人によってね、進むフレーム、進まないフレームというふうに、よく分けられてしまうんだと思います。そしてね、筋肉って、そして筋肉と骨格、ミトコンドリアの生息量ですね。はい。ここに、その人のミトコンドリアの量が多いとか、それはね、ちょっと残念ながら、生まれつきである程度決まってしまっています。なので、ある程度生まれつきで決まっているので、フレームを自分よりに、選んで、自分の力、長所を出しやすいっていう風なフレーム選びをして、ロードライフを楽しんでいきましょう。はい。そしてですね、ちなみにね、自分はね、ダンシング寄りで、ガシガシ、上げ下げしちゃうタイプなのに、なぜかエアロフレームを乗っています。
それはなぜかというと、エアロフレームは単純にかっこいいからですね。はい。そこが一番の重要なポイントでもありますよ。結局自分の一番かっこいいフレームを選ぶと、モチベーションも上がるので、結局ね、どうしても僕ね、エアロフレームが好きなのに、今モコさんが言ったから、ね、僕じゃあオールランドフレームがいいのかなっつって、好きでもないフォルムを買って、無理やり乗っていくと全然モチベーション上がっていかないんで、そうなっていくと自転車嫌いになってしまうっていう可能性があって、僕責任取れないんで。ね、最後はすごい適当でしょ。はい、そんな感じでね、フレーム選びはね、まあ今日はね、参考までにっていうところで選んでみてはいかがでしょうか。はい、そんな感じで、今日は終わりにしましょう。いつも通りですね、ちょっとでも楽しかったらいいね、チャンネル登録お願いします。そして下の概要欄から SNS チェックしてみてください。そしてサイクルジャージインフィニットよろしくお願いいたします。それじゃあまたお会いしましょう。バイバイ。